はい、フロントミッションシリーズガンハザードを生身でクリアやっていきます。今回は赤ザメの艦隊です。アルベルコ大変よ。 SOS 通信が入ったわ。どこからだ？カラカイを航海中のロシアのタンカーからよ。赤ザメに襲われてるってらしいぞ。すぐに向かうぞ。でも相手は海の上よ。これも仕事のうちさ。敵の艦隊の中心で降ろしてくれ。わかったわ。あと1分でバンザーを射出するわよ。タンカーを襲っている船が見えますね。随分大きなものもあるようですが。それどころじゃない。あれは艦隊だ。あんな艦隊を持っているとは。奴ら本当にテロリストなのか。はい、ということで今回は艦隊を破壊します。この艦隊、僕の国の海軍と同じタイプの船だ。アルベルコさん、敵艦のイオンノズルを破壊してください。イオンノズル？ええ、船から張り出しているグリーンの装置です。それを破壊すれば艦隊を沈められるのか、敵艦を沈められるのか。いえ、でも一時的に動きを止めることぐらいできます。分かった、やってみるよ。ノズルは船の底についているものもありますから気をつけてください。はい、だそうです。はい、ちょっとね、一機破壊したぞ。これでいいんだな。その調子です。ハンドグレネードのレベルを上げてまいりました。ちょっとこいつ倒すぞ、全員。いて、本気で強いわ。グレネードが強い。よし。よしよしよし。どんなもんかな。おっと、もうちょっとリペア使わないと。破壊力がすごいな。一応今のところ 100% なんでね、もう少し強くなると思うんですけど。OK。地面に着地の直前に爆破というね。あ、やられた。まあ、行くか。敵はガンガン出てくるんだしな。こんな感じでね。いいえ。こっちだ。よし。エイド2使おう。こういうので、いいかな。よしよし。食らうか。おっとっとっと、これ壁か。あ、潜水艇ね、これ。潜水艦っすね。びっくりしたよ。よし、出てこい。OK。出てこい。こっちだ。ほれ、ほれほれほれ。よしよしよし。おーらおらおら。美味しいよ。痛い痛い痛い。やばい。舐めたらダメね。強いわ。よし。ちょっと、破壊しに行くか。オッケー。どんなもんだ？やばい。やばい。やばいやばい。よし。このアルベルコのね、攻撃が半端ないっす。艦隊の動きが不安定になってきたわ。ノズルを破壊されると、艦のバランスが取りづらくなるんです。よし。もう一個使うか、エイド。水中戦、あ、ようやく慣れてきたな。なるほど、こうやればいいのか。おっと、危ない危ない危ない。うわぁ、やば。あ、あかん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 。なんつう火力。あとどんなもんだ？もうちょっとか。よし。
この底にいとこ。こんな感じだな。やばい。敵のダメージ食らってないもんね。あかかかかか。よし、これでなんとか頑張るんだ。オッケー。うわやばい。おーわマジかよ、むっこいわ。よし、ちょっと作戦を変えよう。船の上から攻撃していって、イオンノズルがある場合は潜ると、海に、そういうやり方でいきます。 OK、 どうだ、この先か。よし、痛いわー、ちょっと、もう、はい、こっちこっち、はい、こっちこっち、やばいっす、やばいっす。エイト、あと1個か、やばい、これはやばいよ。あかん、うわー、もう、むっけーわ、ここ。よし、こいつらの攻撃食らうより自分の攻撃食らう方が痛い。それを覚えておけばなんとかやっていけんじゃねえのか。これいけるかな。よし、とりあえずお前を倒す。やばい。もうないのか。もうない。しまった。順番通りに倒せばよかった。よしよし、いけるぞ。なんとかいけるぞ。全滅させればもっと楽かな。ダメだ。うわぁ、マジか。よし、ダメージを食らわずにいけるか。痛い。わお。
うー厳しいぜ。でもだいぶ慣れてきたかな。あ、ちょっともったいないか。こういったのは倒しやすいな。まず最後のとこまで行って残りの4、あともう一息です。分かった。こんなもんか。艦隊は機体、機能を失ったわ。もう大丈夫よ。では帰還する。しかしなぜテロリストごときがこんな大艦隊を。つらかっちゃう。ちょっと待って、これ30分以上これと戦ってました。あー苦労した。やっぱり赤髪はただのテロ組織じゃなかったわけだ。ソサエティと関係があるのかしら。間違いない。となるとそんなもの赤髪のボスを捕まえりゃすぐにわかるぜ。イエーイそれができるなら苦労はありませんな。あ、大統領から通信だわ。ご苦労。実は先ほど君たちの戦闘中に逃走する駆逐艦隊をトレースした結果、テロリストの基地らしい場所が特定できたのだ。本当に？敵の本拠地はポイント D の9。北極海の、表情だ。そんなところに、1800時までにこの場所に来てくれたまえ。総攻撃をかける。わかった。はい、ってことで。あれ？カラカイ？これは関係なさそうですね。じゃあ、次回は総攻撃をかけるという、大統領の命令を、待ちたいと思います。はい、かなり苦労したんでここで、サクッと終わります。すいません。それではご視聴ありがとうございました。